横川選手が結構テレビに出るお仕事をされてるんですけど、ちょっと取り扱いがなんかその木澤さんが今言われてたような感じの取り扱いに近いなって思うんですけど、それに関して木澤さんの意見聞きたいんですけど。そうですね、まあ、彼はね僕仲いいんでプライベートでも分かるんですけど、彼は多分あれで止まろうと思ってるんですね。多分将来的な何か絶対持ってるはずなんですよ。今の土台にボディービルをもっとメジャーにしたいっていう思いが絶対あるはずなんで、まあ、とりあえずはまず今は名前を売るっていうボディービルダーの横川直隆っていう段階だと思うんですね。今をより世間に広めるっていうのが仕事なので、まあ、彼なんかねもう顔からしてもう何でもできそうな、ね、業界ではね、だからもっともっと夢があると思います。そういうテレビ業界に対しては、ね、でボディービルに恩返ししたいって言ってたんで、そこの今は基盤作りというかだと思ってますので、あのまま終わらないでしょうね。今後に期待ってあのまま終わったらちょっと怒ってやらないですねちなみに木澤さんはこの生活のパターンからして、テレビを見るっていうのはほぼ時間的にないんじゃないかと思う。そうですね、まあ、今はもうテレビはもう休みの日は見ますけど基本見ないですね。見ないというか見れないですね。そうですね、別にテレビ嫌いでもないし昔からよく見てたんです。